こんにちは。うぷ主カエル枕代理のゆっくりパチュリーです。今回は近鉄吉野系統が誇る観光特急青のシンフォニーに乗車します。近鉄前傾式前傾統乗り倒した時は阿部の橋から乗車しましたが、今度は吉野からとなります。どんな思い出が刻まれるんでしょうかね。そろそろ場面を切り替えましょうか。ゆっくりしていってね。ゆっくり霊夢です。ゆっくりマリサだぜ。ゆっくりさないです。ゆっくりヨウムだにょん。いよいよですね。通勤者の面影は残ってるけどかっこいいのぜ。これは初めてだから楽しみだにょん。私もですよ。まだ時間もあるからブラブラしてましょうか。普通にデラックスシートだな。ここでもサロンやらツインかなって思いましたよ。空いてなかったわ。ところで一つ気になってるんだけど。何かしら。私たちが今いるところってさ、3号車の座席なのに2号車の前で待ってるにょん。まあ行けばすぐにわかるわ。なるほどね。バーカウンターに早いとこ並んどくってことだな。カウンターがオープンしたらすぐに買えますね。テーブルは空いてたら座るのね。大阪阿部の橋行き特急。座れちゃった。立派なラウンジだね。しばらくはここでゆっくりするのぜ。吉野神宮大和神市無駄神宮。これは奈良大和肉鶏カレーですね。青ボンちゃんラベルのお水もあるね。特急には、地元ワイナリーの国産ぶどうジュースも買ったわよ。ラウンジでカレーを食ってる間に発車したので、何事もエレガントにね。かっかかい。お待たせしました。近鉄特急をご利用いただきありがとうございます。この電車は大阪阿部の橋行き特急青のシンフォニー、途中吉野市行き余談だけど、初めて鉄旅実況をしていると思われるお客を見たわね。この人だらけの中で観光していましたね。詳細は省くにょん。まもなく吉野神宮、吉野神宮に到着します。まあずっと居座るわけにもいかないから、ちゃっちゃと食べちゃいましょう。食い終わったから席に向かうのぜ。ベンチもあるんですね。富永さんのご注意ください。到着したわ。テーブルにも重厚感があるなぁ。左下のロゴもいい感じです。肘掛けテーブルも出してみるのぜ。落ち着いたところで外を見ると越部駅を通過するところね。地味に最初の通過駅なのよね。吉野出てから3駅連続停車してたしな。うちのサロン席空いたままだにょん。後でやってくるでしょ。ちなみにツインは満席でしたね。ツインだったら空いてればお救い申し上げてもいいけど、さすがにサロンはちょっとねー。島風の個室は引きとして乗車したのに。一応個室だからね。左側です。まだご覧の通りガラガラですね。今日改めてツインにキャンセルが出たか確認した際には、ほぼ埋まっていたから橿原あたりで来るんじゃないかしら。座席にはメニューがあるにょん。スイーツ類が豊富ですね。お酒もそれなり以上に用意されてるわ。今回はアルコール買ってないな。
吉野観光のダメージが大きくてそれどころじゃないわ。それに一度食事してみたかったしね。お腹減ってたからまあいいけどね。ありがとうございます。この電車は大阪阿部橋行き特急青のシンフォニーです。次は福神です。記念乗車証もいただきました。福神では対向列車がお出迎えだな。6422系のワンマン仕様、6432系ね。まだまだ小さい老木ですが、将来的には100本を超える立派なモミジが鮮やかに色づき、訪れる人の目を楽しませる名所となるよう育ててまいります。観光名所の案内もあるにょんね。モミジですか。また秋に訪れたいですね。吉野口に到着よ。一歩間違えたらここから和歌山まで連行されるんだね。近鉄の駅名表なのに西に寄せているんですね。大阪駅は西日本管轄だしな。座席は全て指定となっています。いつか乗っちゃる。出発当日に空いていたらゲスってもいいけどね。ほんとどこにでもあるわね。一応駅を通過すると次は坪坂山駅に到着しますよ。そろそろなるかな。駅間距離がそう長いわけじゃないけどまだだな。停車駅の前の駅を通過したらなるものだと勝手に思っちゃってたわ。まもなく坪坂山、坪坂山に到着します。お出口は左側です。扉にご注意ください。南ホッケ島田の名を坪坂寺の最寄り坪坂山駅なんだぜ。西国三十三所の一つだね。ですね。吉野や橿原神宮前はわかるけど、なぜ明日にも専用メロディーあるのかしら。日本で一番の人が叫んでるから。サタン、あんたバカかな。中二病アイドルじゃないの。もともと飛鳥村だったからよ。今は合併して飛鳥村なんだけどね。坪坂山もここも特急停車駅になったのは平成になってからなのよね。でも地名の由来とメロディーには何の関係もないよね。まあまあ、スコットランドの釣り鐘そうですね。吉野行きなら橿原神宮前から乗車してきそうなもんだが、これは阿部の橋行きだからどうだろうね。京都や名古屋からやってくるお客が大阪に行く際にわざわざこっちに来るのかしら。うぷ主はあるそうよ。動画撮影前にスナック記念乗車して京都から橿原神宮前に出たついでに。うぷ主さんみたいなのはともかく普通のお客さんはそんなことしないにょん。そもそも普通のお客はわざわざ設備で劣る車両に乗車せんわな。スナック引退発表前までは明確に外れ扱いされてましたね。いつまでも、あると思うな、その車両。扉にご注意ください。連絡の13時30分発、京都駅特急5号車のお客様は地下道を通って1番乗り場からの電車にお乗り換えです。2号車には、ご
いただけるラッコステーション、スイーツやお飲み物、オリジナルグッズを販売するバーカウンターがございます。アベノバシまで40分弱ってとこだけど、まだまだ商売する気満々ねー。単に自動お兄さんってだけだろ。高田市に着きました。ここから乗車する人いるのかな。本区間急行も含めて急行が1時間に2本あるしねー。まもなく尺度に到着します。もう着いちゃったの。尺度は普通の汎用メロディーだな。ここが最後の停車駅よ。約30分ぐらいノンストップですね。次は大阪阿部の橋。阿部の橋。店内だと停車駅も一気に減ってようやく特急らしい走りになったのぜ。でも特に急ぎませんしね。列車のコンセプト的に20段だな。金剛山地を越えらならともお別れだな。国道165号線大和高田バイパスをアンダーグロス。いよいよ県境ですね。あの階段はドンズー号の入り口かしら。祈願君見てみたいの。奈良県の天然記念物だぜ。穴虫峠をトンネルで越えれば大阪府に入ります。そろそろね。おいでませ大阪へ。現在列車が走るフルーチエリアはフルーチ古墳群と呼ばれる古墳時代の王家の各地区のこのエリアです。フルーチ古墳に色違い王神天皇陵古墳が分室の長さは425メートル、国内第2位の大きさを誇ります。2019年国内最大の仁徳天皇陵古墳を受けてこの古墳に文字古市古墳群として世界文化遺産に登録されました。列車はこれらの古墳群の空洞に大きくカーブを描きながら走ります。古墳を避けてくねくねしてるから線形もあれだし速度も出せないわ。古市を通過中ですね。朝の阿部の橋方面と夜の橿原神宮前方面の特急は停車するのぜ。完全に通勤客のためだよね。急行でもこと足りるでしょうけど、快適に通勤したい方は近鉄特急をご利用ください。大阪線へのショートカットとして有名な道明寺なんだぜ。そこに停車している道明寺線で柏原駅に出て、柏原駅から片下駅まで歩けば大阪線に行けますよ。一つ手前の柏原南口から安藤ってルートもあるけどね。道明寺から左に大きくカーブするから列車も種別問わずこの通り。もともと道明寺線が本線だったしな。道明寺から直進してますもんね。柏原から古市まで綺麗な線形してるにょん。猛獣たちの墓場藤井寺よ。一度球場の跡地を見てみたいものですね。あらそう？準急は阿部の橋を発車した後8駅通過して、ここ河内松原が最初の停車駅になります。住宅街を縫うように走ってたら開けたとこに出たにょん。河内奄美だな。今回は奄美車庫を拝むことができるわね。一瞬1万6000系が見えたけどかぶられてしまったわね。桜ライナーもお休みしていますよ。1万6600系もいたのです。そして河内奄美も当然通過だにょん。お分かりでしょうけど、柏原神宮前から一気に乗車してきたのね。
時にいよいよ入るわよ。車内にお忘れ物のないようご注意ください。近鉄特急青のシンフォニーをご利用いただきありがとうございました。またのご乗車を乗務員一同お待ちしております。もう着いちゃうね。まあまた乗りに来ればいいので、ここまで来るのに一苦労なんだけどね。でもうプ主さんのチャンネルって18切符と近鉄ばかりですよね。低めよね。お出口は左側です。扉にご注意。失礼いたしました。お出口は右側。お出口どちらか。お出口右側。近鉄お兄さんにも間違いがあるのね。幸せしありがとうございます。大阪、新鉄、百貨店前です。もっと乗っていたいにょん。まあ、何事もほどほどにだな。このオープン主には縁のない言葉じゃない。日頃からつつましく生きているのに。それじゃ座席にお別れしておりますか。満喫できたのぜ。また絶対乗りに来るからね。ありがとうございました。今度はツインに乗ろうかな。今回の動画は以上となります。元通勤車両とは思えないこの空間、大満足でしたね。関東住まいなのに何度も来てしまう魅力は何なんでしょうね。さて次回はどうしましょうかね。やりたいことはありますが少し時間があるので、ひとまずよろしくお願いしますね。チャンネル登録の方も合わせてお願いいたします。それではまたお会いしましょうね。ご視聴ありがとうございました。